はい、これ1本目なんですけど、1本目大体返信させていただいてたんですけど、今旅人のところ連続なんで、ちょっと旅人を先やらせていた、旅人っていうんでしたっけ、そう、雑談周りの攻略っていう、もう実況でも雑談でもなくなってきてるね、これ なんやろ、旅か、旅やな、旅になってきてます。旅っていうのはそのみんなとの旅、その喋り、トークじゃないな、ミーティングじゃねえし、何やったっけ、二人でみんなと喋ることなんて言うんだっけ、ディスカッション動画や、これ実況じゃないよ、もちろんそんなもん、実況動画なんてみんな実況してないよ、雑談です、雑談を超えてますね、今回ミートピアは雑談を超えました。そして僕ね、ずっと考えてたんです、今日寝る、ずっとじゃないけど起きてからちょっとだけ考えてたんですけど、このもめんこさん、ずっと僕これ違和感があるんですよ、男やし。だからちょっと今日のヴァンパイアって言ったやん、これか、これやったっけ、ヴァンパイアって、これをね、ちょっと待って、ヴァンパイアをさにするにする、最後やが、最後の石を手に入れるところやで、まあそこで区切りよく、最後の石の時だけなんで変身のみ1時間あるやみたいになるから、たくさん今いただいてるからさ、あ、最後じゃない、あと2つあった、だからちょっと1回そこを終えるまでは、そうさせて、攻略っていうか、そのミーティングっていうか、ディスカッション動画にさせていただきたいなと思いますね。うん。ディスカッション動画にさせていただきます。ちょっと待って、今喋りながらやった。選ぶね。選ぶで、ここを、ちょっと待って。もう一回待って、ごめん。これ何？歌う僧侶。歌う僧侶は誰やろ？これはゆいさんかな？全然知らんけど、ゆい、歌う僧侶とヴァンパイアどっちやろ、もめんこさんって。歌ってるとこ今あんま見たことないんやって。だからといってヴァンパイアのところもあんま見たことないんやけど、かっこいいかなと思って、ヴァンパイアのが。ちょっと一回顔合わせしましょうか。顔合わせて考えましょうか。あと全体像、ここら辺使わせていただきました。これはいます。で、今迷ってます。使わせていただきました。こちらが、門番になります。これはもう使わせていただきます。昭恵夫人がいた。歌う僧侶、昭恵夫人か。で、下の方も使わせていただきましたね。使わせていただきました。使わせていただきました。ゆいさんか。歌う僧侶ってマイケル・ジャクソンやん。これちゃう、ヴァンパイアやん。どっちもやん。いやいや、歌う、どっちもやんってことない。スリラー歌っただけやん、一回。一回じゃないけど、あの歌何回か。印税がすごいけど。まあ、これもそっか。トゥーシャイシャイボーイで歌う。いや、でも僧侶って感じか？ヴァンパイアって感じか？ちょっといっぺん僧侶合わせてみましょうか、マイケル・ジャクソン。いや、でもね、やっぱここは統一性を持たせるために自分のフレンドさんを使わせていただきたいなとは思ってるんですよ。もちろん、そこは。しかもほんの、その人が作ったこういう芸能人ではなくてですよ。これは、どうかな、僧侶はちゃうな、口開いてるもん。これは分かりました。じゃあやっぱヴァンパイアをマイケル・ジャクソンとモメンコさんでどっちかっていくと、まあ、そこで統一させていただいたということでですね。ミーは、だから人がまあ、メインメンバーは自分自身じゃないですか。みんな、プレイヤーじゃないですか。コメントいっぱいくれる人とか。で、このゲームに全然関係してないけど、僕のチャンネルにいる人の中から選ばせていただくのを、旅人の街というふうに統一性を持たせていただきますと、やっぱりこれかな？来ますね、これね。これにしましょうか。うん。これにしましょう。でこちらが、やっぱり、街の情報屋やから、これはやっぱりメビウさんなんかな。昭恵夫人、男やでな。女の人が多いな、これ、だいぶチャンネルが。ということを改めて感じますね、こうなると。もうここしかないもん。この劇団の部員は男の人が少ないから、女の役もしないといけない。女の人が男の役もしないといけないけど、まあ、しゃあない。こうしましょう。情報屋的なところもあるしね。ツイッターのツイートの質とかを見てますと。はい。長いこと、ミーティングありがとうございました。ここで、はいはいはい。合うね。合うね。これで行きましょう。確定。
なんか似てるな。なんか金髪やったよね、でも、あのツイッターで見たときは。重役を担わせてしまいまして申し訳ありませんでした。一緒に来てくれるんですね、もめんこさん、よろしくお願いしますということです。今のところこれ勝手に選んで全部このサムネイル、ここのこのこのアングルにしてるんけど、声かけてきたのは堀江夫人じゃねえわ、堀江さんだけです。これ何、いやいや簡単になってるし。ああ、似合うな、やっぱこっちの方が。 元に戻しました。うん、 OKOKOK、 ミーティング終了。よしよし、似合う、めっちゃ似合う。ヴァンパイアな素質は全然、素質っていうか見たことないけど、ヴァンパイアみたいなところは、ここはちょっと無理やり合わせていく感じになっちゃうかもしれない。だってどっちかって言ったらスポーティーな感じがするからね。ドッグラン行ったりとか、チャリンコのゲームをしてたらチャリンコ本当にしてたりとか。でもフィギュアを作ってるっていうのをよく見ますから、フィギュア、ヴァンパイア的なフィギュア飛び方飛んでるやん。私も戦うっていうのもありますね。アクション系のゲームばっかりしてるようなイメージもありますし、新しいゲームにここ特徴があるのもあり、興味がありそうなところもありますね。はい、つえーすげーつえー合ってる、怒らせる人合ってる、怒らせる人は合ってる。あの、僕の昨日のツイートでさ、デリタスさんだけご飯食べれないやつあげたんですけど、僕のちょっと解説がうまくいかなくて面白さが半減してしまったところを反省ですかね。あれ、今ふりかけあげるわ。2個ツイートしました。ご飯を作ったのにベータさんが飛んでて捕まえられなかったとこと、ベータさんがタンバリンを使ったとこですけども、この動画で見ると面白いんだろうけど、あの、何その口元、動画で見ると面白いんだろうけどね、タンバリンの下りっていうのはそのタンバリンをタバスタバトナさんからもらってて、それをこっちで使ったっていうところです。僕ちょっと解説がツイートが苦手ですね、ツイートの文章が。うん、嫁子さん似合うな、弱いけど攻撃力、ヴァンパイアの割に。強いやな、守備力が。弱いんじゃなくて。ちょっと面白いな。皆さんのツイートを昨日見ながら夜中に返事を失礼いたしました。で、夜中にちょっと見させていただいてると、タトゥーアンさんがどこかにまた旅出ておりますね。で、その直前に私に動画にコメントをいただいてましたんで、ごめんなさい、ゆきさん、その車窓からみたいなのがめちゃくちゃのどかなフランスの風景だったんですが、それと相反するコメントをしていただいたってことを考えると、それはちょっと面白くてですね、ありがとうございますと言いました。そしたらその車窓からこの戦闘の音楽で、今この話を思い出したけど、この戦闘の音楽がとか、このミートピアの音楽と僕の笑い声がリピートされてるということで、ありがとうございますと。ウケるな、フランスに声届いたの、ウケるな、ウケるウケる。フランスの空気に僕の声が振動してるのがウケるな。振動の話になったよまた声振動なるんか今日もこういう話に。マイペースコードいただく側、
怒るんや。貸してって言っただけ。え、俺に。危ねえ、怒りの矛先が。その口なんやの、あの口元になってるの。なんやったやろ。杖しか元気。これはすごいな。ごめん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 、振りかけのタイミングごめん。姫すげえ。もう新聞紙じゃないで、言っとくけど。そうそうそう、竹野さんはなんかベルタスさんの方ではいい服着させてもらってるって言ったけど、違うって、金やん。あれ、カタログが入っても欲しいって言われるまで着させられんよね。あとここが欲しいもさん情報が必要なんかな。自分で欲しいって言うまで新しい武器買えんよね、防具も。だから欲しいって言わなかったんですよ、タトゥアンさんは。いいよって。だからずっと新しいフライパンをあげてるじゃないですか。うん。やべ、ちょっと待って。忘れてたね、姫が。でも昨日あげましたよ、その服。いいでしょ、その服。全然吸血鬼じゃないな。うんーって言ったら生き返ると思う。オッケー。生き返らせると仲良くなるっていう意味もあって、生き返らせなくても経験値入るやんっていうところはちょっとちゃうよね。やべ、仲良くなろう。の声絶対でかくなってると思う。敵強えな。敵強えわ。このボーナス経験値もめちゃくちゃでかいもんね。でもオーバークックほどの音楽ではないか。印象に残るような。オーバークックはオーバークックであれやで、何回もやリピートするからかもしれないですけど、ね、ちょっとジュースいただきます。ネルトンタイムいきますか。そんな変わらんよ、馬から見てみたら。いや、わからん、それは。さて、ネルトンタイムはどうしましょうかね。まずお小遣いかね。ほら、何も欲しいって言わんやん、タバスコさん。あ、タテノさん。完全に間違えたよ、全部で。ごめんなさい。強え攻撃力。あれ、やっぱ筋肉のやつなんかな。すっげえ、初めて綺麗な武器って、綺麗なっていうかドラクエみたいな武器が来ましたね。うん、だけな。安っ。何この安さ。科学者動画にしようかなと思って迷ってたよな、今。まあそっか。安いよ、戦車がいつも。はい。な、いっぺん。
カフェ行きましょう。普通にカフェ行きましょうか。ここ広瀬すずと会えないやつ。なんなん後ろの人誰、あれ誰後ろの人、カービィか。全然ぶあかんかあかんか、面白くねー、全然面白くねー。変えてきてるから、みんな夜景とかでも本当にそんなパターンだけで仲良くなってようとしてないでください。本当に全然面白くない。それじゃダメよ本当に。それでいいよっていう子も嫌や。変えてきましょう。こう変えて、おら変えてきてる。望遠鏡昨日話した、おわわわ話したゆきさんやが、話したゆきさんやが、生えてきてるやろ。こうやってそういう時でずーっと一緒のトイレ行きたいの我慢してたって。3でまだ3なのに変えてきてるからね。もう4回目会った時は変えてかな。だから今みたいにキャップついてるの、なんでキャップで見えてたふりしてるの、先に言ってよみたいな感じにならないといけないですし。ここ行きますか。あ、しまった。僕行けばよかった。だって広瀬やで。ここしまった。昨日望遠鏡と顕微鏡の話出てますね。昨日の どの動画か忘れたけど。変えてこんな、可愛きりゃいいと思ってるやろ。ちょっと面白くないですねデートが。行きましょう。間違えた、ごめん。もうみんな17ぴったり。このまま行こう。一回さっかここにあると思わなかったな。変えてこんか、変えてこんのか。これ新しい敵じゃん。モンスター図鑑ってのもあったから見たいな。これちょっと辛いよ。戦いが結構3人しかいないのにレベル高いから。自分でなんとかできてた、ごめん。お、ついに来た、モメンコさんの攻撃。泣いてる人にはつっつかん。初めてじゃない、主人公いてもつっつく人変えたの。2回目ぐらいなんやけど、なんか自分が休憩室にいたんか、なんかの異常ステータス異常やったのか忘れたけど、つっつかんかったんやけど、基本主人公ですよねって話にまとまったじゃないですか、僕たちの中で。でも泣いてる時にはつっつかんという、まさかの心の優しさ。くそ、このやっぱこの子は優しくできてますからね。こちら優しくできてましたっけ、主人、性格。
優しくできてましたっけね、スピカさん。確か優しくできてた。スピカってさ、俺知らんねってな、多分歌。僕昔のさ、メビウスさん時代の人に楓っていう人もいましたよ。それも多分スピッツやと思うんですけど、スピカっていうのを僕聞いたことないんで、後で聞こっかな。優しそうだな。ごめんて、新聞紙じゃない、だって欲しいって言わんもん。ごめんて、命ないし。ちょっと待ってね。生き返らせるの先か、馬が先か、馬が先。よう聞くやんさい、生産水準が結構す、このゲーム。聞いてみよう。これ聞かなあかんの歌。敵討ち2。結構レベル高い。そこまで増えてた。来たー。変えてってどんなやったっけ。長いこと声出してる歌好きや。名前忘れちゃったけど。29歳なのに珍しいなって。今しかないかな。興奮させられてるじゃん。珍しくないのかな。なんで好きになったんですかね。まあやっぱり質問いっぱいこう散りばめとく感じにしとくとしたら、なんで好きになったんですか、スピッツを。カタログから本じゃないや、服買えるんかな。もうね、結構この旅で僕の個人情報めっちゃ喋ってるんで、猫の話もかなり漏れたの。もうないよ俺の話も。まだあるかな、なんか話。そう思ってちょっと飽きさせない努力をしないといけないなとは思ってるんですけれども。電話なしが、まあまあまあ、何か産んでくれるのがミートピアやっていう。あ、そうや、俺すっげえことを昨日の夜寝るとき思ったんや。でもこれを今喋るのは良くないよ。これは、なんかのストーリー性のときに話すわ。ストーリーが重要なときに。うん。で、カタログから、これで、ほら、変えんのよね。やっぱ欲しいって言われるまで。そういうことね。守備15。これは一発やられるわ。ごめん。だからどうしようもないですよ。そうそうそう。ツイッターとかで私は聞かせてもらってないのってなってたんですよ。コメントとかで。どうしようもないんですよ。本当に。うん。一遍だからじゃあ変えて、こっちと交代してみましょう。こういう感じで。一個ずつずらし、こっち行きましょうか。あ、こっち。わかりました。あ、B をしてる。あった。この B について誰もコメントくれんかったんだっけ。なんかピカチュウ言ったよね、さっき。言わんか。やっぱ所詮さ、その良い子を超えたと昨日思ってたんですよ。確かに昨日は超えてました。ただそれは皆さんの返信を読んでたからやなって思いました。この一人じゃ僕良い子を超えれてないなぁ、もう言えてない。もう言うことないんやわ。どうしようかな。なんか質問
タイムスタンプ入っといてもらえればいいかな。この子も結構コスプレがメインになってて守備力弱いねな。今は星芋さんの攻撃力に期待してのメンバーです。これはうわ楽しみ、めっちゃ強いと思った。あめっちゃ強そう、強い60、この敵に60は強いわ。ないんか、普通に購入してみようかな。あれ馬しかないの普通の攻撃って。すげえ OM、 馬との相性もあるんかこれもしかして。だけど馬との相性で攻撃力が強くなるってあるんか。今知ってんけど、このレベルが上がっても2人とも回復するんやね。僕ちょっとそれも僕忘れてた。で、よく回復使おうとして、あ、もう満タンやみたいなシーンあったけど、今まで何回も。僕のメンバーの中で一番バナナ食ってるのは絶対ゆきさんやと思います。すげえ、60。あれで、ゆきさん80超えてたね、今でも。また言ってるのいいって、ほんまにそこの、すいませんリコさん、リコさんにあげるで。これお、え、何お守り、あれ石じゃない、ちょっと詳しく聞かせてください。はい、どこ帰ってたの、なんか棺桶の中入ってった音したな今。ここあんま仲良くなってなかったよね、仲良くしとこう。お、なんかちょっと違ういつもと。お、お話できる俺。増えてるやん、まだ増えるんやこれ。どうしよっか、あの急やな、ピンポンぐらい。え、何個あるやこれ職業。あ、でもやっぱり職業のさ、あそこの枠があと3つぐらい空いてたの、3つぐらいあるんじゃないか。あと不死身の力、あと、いや、急やで。新しい職業ばっぱいやって。あんまりわからんかったし、その、吸血してなかったしな、もめんこさんの場合。もめんこさん、えらいもんもくれたな。茶番だけ先見ておきます。茶番やった、ほんとに。いや、職業か。どうしようか。この動画の中で出てくると思わなかった。どっから職業変えるのこれ。仲間で、ちょっとスピカさんってなんていう職業やったか、デーモンと、文化的にわかんないですよね。この職業が、小悪魔か。小悪魔で、うわぁ、ヴァンパイアルどう違うの、ヴァンパイアと小悪魔ってどう違うの、わかんない。この西洋の妖怪が。妖怪なんか、ヴァンパイアはコウモリで、ヴァンパイアになって、だからドラキュラでしょ、だから吸血するでしょ、小悪魔はつっつく方やんね。
ちょっとどうしたらいいか、どうしたらいいこれ。一人だけ今から新しい職業ってどうしたらいい。行くか。行くか、これ。行くか。これ行くか。これ行こう。急に盗賊やめさせられてるんけど。光に弱いやろして。光に弱いっけ。ヴァンパイアって光に弱いっけ。弱いやろして。ジョジョやん。だからジョジョやん、それも。まあいいわ。この転職に関して嫁、女オムさん、改めタバスコさんはどういう風な見解を持たれるんでしょうかね。なあ、もう思ってないみたい。なあ、もう思ってないみたいですね。普通にこれ、いますもんね。うん。いや、広瀬ヴァンパイアもいいな。広瀬ヴァンパイアも。ちょっと広瀬ヴァンパイア見てみようかな。広瀬ヴァンパイア見てみようかな。広瀬ヴァンパイア。いいね。いいけどやめた。いいけどやめた。やっぱヴァンパイア。ちょっとこっちも見てみましょう。こっち。僧侶からいきなりのヴァンパイアっていうの、ね。いいね。見ただけ。じゃあ、僕もなろうか。花ばっかやってたけど。花ばっかやってたけど、僕も、ヴァンパイアの馬のやつも見たいもんね。なろう。二人でなろう。やっぱやめた。ピカチュウだけにした。やっぱやめ。馬見たいし。この二人のヴァンパイア。ほんでいいやろうの？ほんでいいやろの？え、なんでメビウスを選べたんやろ？今ちょっといいかも、一回。ごめん、ね、仲間の中にメビウスが選べたのは、メビウスは何ができるのこれ。あ、書き換えができるのこれ。名前、見た目、性別か。うん。わかりました。ちょっとこの状態で行きましょうか。うん。あ、服欲しいって言ってる。あげる。あげるって。あげるで何もつぶやかんといて。はいはい、中華。いいね。そうや、最初の頃さ、すぐに次の服っていうコメントいただいてたじゃないですか。書き込み、あの、コメントで、タイムスタンプで。で、それ以来欲しがってなかったじゃないですかっていうことですよね。そんで、今僕ここで停止をして、ちょっとアミーボをやっていきたいと思うんですよ。実は。アミーボをしていきます。一回ここ交換させていただいて、1と1で大丈夫なのかなこれ。一旦のおめんこさんのとこ行きましょうか。おめんこさんいるんかなここに。いないですよね。これのこと？あ、これのことか。うん、あ、いた。たぶんごめん。なんで屋敷に帰ったんじゃなかったんや。やっぱね、カオケの音聞こえたもん。多分。こんな状態で、アミーボのところは少し、この動画を録画停止して、結果だけ映そうかなと思ってます。体験版でやったし、これ時間かかるし、一回一回出なあかんかったと思います。確か。やっとアミーボしておきますね。最終。じゃあここで一回停止します。はい、この物質社会における任天堂の策略アミーボ18体やってきました。内容を聞きたい、見たい人は体験版の
僕の編集した動画を見てください。そちらに何のアミーボで何が出るかを僕喋りながらやってますね。リスト化をしてないです。やっぱりマリオとマリオがあった時に先にマリオを出しちゃうと次のマリオは出るのにゲーム系になる時があるんで、ちょっと僕の動画だけではセーブデータが1個しかないからうまくできないところもありますけれども、大体マリオはマリオってことですよね。で、大体このその被り物、被り物ってまあマリオも被り物なんですけど、そのアミーボ自体が被ったことによってゲームチケットがこうやっていっぱい増えるという状況ですね。で、ヴァンパイアになったのを一回試して今回終わりましょうか。だから弱いステージかな、ここは。ここは弱いステージだと思われる、この一面っていうか、この世界、最小の街の旗立ってないところあったっけ？あ、最小の街はコンプリートしてるのか、僕。あ、ん？コンプリートしてるな。してない。ここか。ちょっとここ行って、ヴァンパイアのどんなんかなっていうのを見てみましょうよ。そして、二人もいるな、ヴァンパイア。なんかみんなヴァンパイアってかっこいいな、これ。モリガン欲しいって言ってたら、それが実現されたね、そういえば。コスプレの話ね。モリガンっていうのは、カプコンのヴァンパイアキャラクターなんですけれども。あれ？似合うな。バナナ食べたらあかんのじゃないか、ヴァンパイア。じゃあびっくりしたぞって。おい、これシンクロやで。なんかベイダーさんとあのタトゥーアンさん仲良くツイートしてたんやて、昨日。私に本服買ってくれないのってさっきから言ってるように。そちらの世界では、あ、新聞紙なんですねみたいなことを二人で喋ってたとこもあった。なんか裏でリコさんじゃなかったよ。さて馬、あれ強くなってる敵。見た目で分かんない敵の強さ。何した今僕。いた。すっげえ弱え。やばい。戦う。ちょっと待って、デビルと小悪魔とヴァンパイアの違いが分からん。今んとこ弱い。まあ、レベル1やでの。これドラクエ3だですよね。なんか強いのに弱いのでいかなかみたいなのあったの。仲間2人は強いけどみたいなの。うん。ヴァンパイアの特徴はあまりわかんない。124。もめん、もう星山さん強い。うわ、一気に2も上がる。すげえ簡単に上がっていく。OK。すぐ終わったね。はい、じゃあここまでにして。あー、風。はいはいはい、広瀬アリスナーちょっと看病してあげましょうか。ヴァンパイアでよければ看病してあげましょうか。ヴァンパイアの馬見てからね、終わるかこの動画。せめてアミーボしただけやでさ。あと短かったもんね、もうめんこさんのターンが。で、次のあと一つお題あるが、あれも職業なんじゃない。だからいやな、絶対そうやん、今思ったけど。何やったっけ？何がいたかも覚えてないけど。後でそれ見るとして、ちょっとまだ続きます、じゃあ動画。これ、ちょっとベッドごと？行くの？ベッドごと。タトゥーさん、ベッドよけ。服買ったで喜んでるわ。あ、歌うなんとかじゃなかった？そういえば。歌う僧侶か。じゃあちゃうな。僧侶はあるもんね。職業。もう一つある、お題のこと言いました。呼ばれてますね。姫が呼ばれてます。つけただけ。ジャイアンみたいになってるわ。50円貸した後100円貸して50円儲かってる両替の感じやん。ブラッシングしてあげるって言ってブラッシングがないから見つけただけで喜んでるっていうジャイアン的な、ちょっとジャイアン応用、ジャイアンの応用みたいな感じになりましたけども、一遍ちょっと行こうかな。ここに行きます。料理も行きましょうか。ニンニクは食べれないんでしたっけ。
レア、明確期、赤富士。これは、ちょっとね、取っとこう。これか。好きやったんやね。これをちょっといっぺんここに食べさせます。OK。あ、風邪ひいてんね。ここに食べさせます。激レア。激レアもう一回もらえるんや、これ。激レアだからといって一回でなくなるわけじゃないやん。オッケーオッケーオッケー。ごめんなさい。これね。硬いお肉もハンマーで叩けば。へえ。あ、ハンマーの敵倒したやつね。あれ、これ強かったところやな。攻撃はもう欲しいもさんに任せると。赤富士は置いときます。はい、ならちょっとヴァンパイアの馬見るまで行っていきましょうかね。この1をコンプリートしつつって感じにしましょうかね。面白いな今回の動画。前回までは面白いよ。あれ、ここまだコンプリートしてないし、こっちの道行ってないとこあった。うわうわうわ、だからベリタスさん1個ずつ全部コンプリートしてってるって言って時間かかってるやん。コンプリートしていってるのかな、欲しいもさんも。これ昨日超ひも理論話してた3人やん。いいね、ヴァンパイアにはちょうどいい敵が来ました。2回目のが強いんや、ヴァンパイア。さっきから思ってたけど、で今褒めといたことによって褒めの返しをいただいて自分の力にしたっていうね、ある意味吸血っていうところがありました。危ねえ、ここまで連射できんのつらいの。危ねえじゃなかった今の。ドラキュラの元ネタもあんま知らんの。知らんな俺。みんな似たようなそういう扇形のものを持ってます。うわすごい、ヴァンパイア強い。上位職業なんじゃないこれ。まだレベル4ぐらいよ、5だよ。ボーナスもなかったと。ちょっと馬が静かやな。夫の職業変わってもいい嫁か。全然看病してないが俺。看病とかいう概念ないんかなこれ。あったよね前、あったっけ。当たり障りないものをあげました。空き缶よりはいいね。ごめんなさいこの前。買ってあげるって服を。服を買ってあげるって。ちょっといっぺんメンターのとこ行ってこっかな。ならあんまり看病せんのやったら。なぜかずっとニコさんとベリタスさんは一緒の部屋に置いとくっていうね。あれ、なになになに、これ右ないの。寄り道的な。
と行くわな、急がば急げば身作らなきゃ。なんかさっき昨日の夜中3時ぐらいに CM 動画にコメントいただきました。ありがとうございます。見てます見てます。ハートつけちゃうと未読既読になっちゃうからしてないだけです。見てます見てます。いた、来た来た来た、あれ俺してなかった、これごめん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 。ごめんね、もうしばらくお付き合いください。あと1ルートあるやな、これあれ、これ4人でフィャンフィャンフィャンっていう時あったよね。そういうパターンもあるやん。すいません、パソコン鳴りました。今覚えたばっかのやつを使おう。あ、そっか、2回目のが強いのは応援されてた人が強いからか。ごめん、あるかあるかないか。ストイックに行きますか。陰と陽やん、これ。そう、陰と陽の話でさっき思いついて、陽かな、今度陽かなって言ってたやつを今喋ると46分なんでやめときます。まだうまく喋れるかわからんし、思いついたんですよ。また一個分かったんですよ。もう一回ここ行きましょう。うまくしたらいいな。うまくいくか。結構先制攻撃多いっすね。危ねえ、連射しといて、気づいた時に連射しても大丈夫な方を残しとけばいいってことや。はい、このパターン初めてね。あげます。浮いてるやん。なんかあそこ透明のなんか入ってたやん。あ、黄色にせんかった。黄色どころか何もしてない。ごめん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 。マリオの服とか今手に入れました。あれあれ、これ色変えれんくなってない。あ、変えれるわ。ごめん、そんな、しかもそんな驚くことじゃねえし別に。うまくるか。うまく来ないか。すごい先制攻撃姫。これ何回特殊能力来たよー。行きます。
インの部分ありがとうございました。ちょっと自分のレベルが低いから攻撃力なさそうに見えたけど、馬がかっこよかったっていうか、馬もこっちに合わせてくれましたね。はい、まあ、この辺で。風やろ。星野さんごめんなさい、横でごめんね、横であんなことしたで。ヴァンパイアの陰の部分がちょっと映っちゃったのね、すいません。2人なっげえな、広瀬。ちょっと隔離病棟に送っときます。以上です。以上じゃなかった、これなんだこれ。もうここまで来たら指輪やろ、こんなもん指輪やろ。転職しても待っててくれたんで。ほんとやちょっと今日一番落ち着いたやん。すごない今の。だって今まで指輪なんてあるかどうかもわからんやん。これ動画間に合わんぐらいこのシーンかもしれんけど、いやこれ見てるかな。51分までみんな見ててくれたらしおりお願いします。タイムスタンプお願いします。もう話すことないっつって、今日何もないっつって、転職してもうとかなんか適当に喋ってたら、いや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 、ありがとうございます。では隔離病棟で失礼します。